週間ぐらいなんですけど、7月の末に保護されて、そうですよね。これだったんですよ。うん。これが私どもでは難しいということですぐギリギリになりまして、毎度のことながら。1ヶ月ちょっと見てもらってまして、おかげさまで元気になりまして、だから奈良が